We are Team Forest のマリちゃん、トゥー、トゥー、僕は、今日は、超速動画はい、はい、はい、ちょっと待って、どうしました、何このペットボトル、お前や、誰知ってなるわ、はい、ありがとうございます、はい、ということで、今日の動画は、超速動画になってます。僕たちフォーエイト、1月から回ることをし始めましたよね、学校へレディーゴー。まあ僕たち自身が、まあいろんな小学校と、まあ学校に遊びに行って、その子たちとまあいい思い出やったりとか、まあ青春を作りに行く、まあ動画なんですけども、はい、これ小学生ですよ、これこれブーツって100キロが出てる。俺らの作戦は、こっち、大丈夫ですよ。こっち、よし、行くね。行くね。じゃあ、左から行こう。石井ですか。ごめんなさいね、青春を作りに行く、まあ動画なんですけども、はい、ちょっと今回ブレイクアップします。そう、これちょっとやっぱね、皆さんにどうしまいなのか伝えたい部分があったんで、それを伝えていただければ。今回の合格はなんと、なななな、なんとこれと学校入れてよ、中学校高校も進出デビューしまーす。イエーイ。しかも、お、かももう中学校が決まっております。決まってるというね、もう撮影が決まってるんですよ、はい、僕たちやっぱこの学校エレディゴーっていうのが1月、まあ、本格的にスタートしたと思うんですけど、はい、やっぱコメント欄で、え、小学校だけなの、あ、結構ね、ありましたね、そういうコメントあったんですけど、勘違いしてた人が多かった、はい、あると思いますね。もう小学生だけじゃなくて中学生、高校生たちとも、まあ、今回この学校エレディゴーをやっていきたいなって思っております。いや、なんか小学校には小学校の良さがあるじゃん。うん、そうそうそう。けども、まあ、中学校、高校には違う良さがある、うん、全然違うから、まあ、今までやってきた学校エレディゴーとか、例えばドッジボールとか、そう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 、まあ、よく言うその Z 世代の主張とか、これね、確かに、まあ、小学生にも良さあるんですけど、ちょっと一つ大人になると、また色々変わってくるわけですよね。そうやね、だから例えばよ、こういうの主張とかもうそんなキュンキュンするやつやったら、で、ドッジボールもちょっとレベルちゃうんですよ。そう、確かに、まあ、そうだよ、小学生にはちょっとやっぱね、手加減をっていうのをしないといけないから、ごめんねとかじゃなくて、もう次はもうもう、中学生ガチで潰しに行きます。確かに、だから下投げもできへん、下投げも全部もうボコボコにしに行きましょう。このボコ脱半透明投げしや、どうした、もう次はちゃんと右手使う、ちゃんと右手使う。もう最近の中学生で大人みたいな耳も多いね。で、まあ第1回も第2回もあの小学校やったと思うんですけど、うん、はい、まあ、実はそれとは別に、まあ、中学校とか高校実はめっちゃ殺到してたんよ。結構あったんです。そうなんです。ただやっぱあ、このままやったらみんな小学生がメインになっちゃうかなっていうのがあったんで、うん、もう次はもう中学生、うわ、中学校が決定してるんで、まあ、あの今中学生とか高校生見てる方でも多分ちょっと諦めてた部分もあったと思います。あー、まああると思いますね。
生かっていう人が多かったと思うんですけど、ありますあります、全然そんなことないんで、はい、ほんまにあのまた中学校の校長先生とか、はい、高校の校長先生にちょっと相談してもらって、まあ、僕たちがもう直接学校へ行って、まあ、ちょっと同じような青春を一緒にするっていうね、僕たちも全然、まあ、青春僕はできてなかったんで、一緒にそういい機会じゃない肩も、ね、今が一番青春俺らできてるやつ、そうそう、だからそれちょっと取り戻したいし俺もだよな、確かにこの企画やったら俺も取り戻せるから、うん、確かに、しかも一緒にその青春をやっぱり、うん、味わえるからさ、そう味わいたいから、うん、確かにやっぱそれでもぜひね、中学生とか高校生の方、もし中学校高校に来てほしい方がいたら、ぜひあの概要欄に書いてあるんで、そちらの方に応募フォームとか記入してください、お願いします。高校生大人っすもん、そう、ね、今後ろにだって高校生いるから、そう、今回普通のコラボする可能性もあるよ、うん、ほんまにやっぱりその小学生は小学生の良さがあったよ、確かになんかちょっと可愛らしいとか、ね、とかやっぱりグイグイ言えるとか、中学生になったらもしかしたらもっとぶっ飛んでる、ジュニジェニーとか、今回はジュニジェニーもやばそう、まだ僕たちも先輩の方なんで、ジュニジェニーってまあね、つくと思うんですけど、やっぱり癖のあるね、中学生とか高校生いると思うし、なおかつどんどんいろんな感情がもうね、揺さぶるんじゃないかな、確かにね、また違う感じなんですよね、だめちゃめちゃ楽しみ今回の中学校だからこそ、やっぱいろんなまだね、中学生とか高校生来てほしい方が多分いると思うんで、全然今の時全然間に合うんで、よかったら応募フォームぜひ何それ記入していただければ僕たちすぐ行くんで、しかもやりたい企画とかもね、一緒に記入しながらちょっと応募していただければなって思います、お願いします。やっぱりいずれ小学生枠、中学生枠、ある高校生枠のオールスターとかも集めたいよね、やばい、大学生とかなってきたもう歴代の学校エディゴの一番運動神経良かったやつだけ集めて運動会世界大会みたいになってるやん、運動会ね、それやばいやん、いややばいと思う、ほんまに面白いことになるなってすごい思うし、やっぱみんな全世代楽しんでもらいたい、確かにね、まあ、今回中学高校小学校でこう分かれるわけじゃないですか、確かに小学校って、まあ、みんなでキャッキャ騒いでいろんなクイズやったりとか、なんか鬼ごっこしたりとかいろいろあったけど、中学高校増えたらやれること一気に増えるわけよ、確かにそうです、ジャンルがちゃうからな、だから中学校だったらこういう動画、小学校だったらワイワイキャッキャ、高校生だったらまた別の雰囲気、うん、そんな感じで楽しんでもらえたら嬉しいね、例えばやけど第1真剣勝負、いやーやばい、剣道やってたやん、多分中学生のその言うた首相とやったりとか、あもうボッコボコにするぞ、そんなハンドボールやってるわけだから、逆に MC とか普通に美術とかのうまさとか、俺らの一人一人 の個性とか特技と対決とかも面白いね、だからそういうこともやっぱできるし、ガチだそういうのもやっぱ広がるし、中学高校ちゃんとそれに合った企画もめちゃめちゃ用意してるんで、はい、なのでなおさら応募していただきたいですね、はい、はい、友情恋愛青春すべてが詰まったこの企画、次に行く小学校中学校高校はあなたの学校かもしれません、たくさんのご応募お待ちしております、それでは